ボーンソルジャー、ボーンソルジャーってですよね。え、今大会、え、これまでずっと映像だけ流れてたんですけど、ね、はい、ボーンソルジャーってヘビ級選手でいましたよね。以前のボーンソルジャーってのいましたけれども、なんですかこのタイミングで。しかも10年のタイトルマッチは後に入ってくる意味はないですね。え、誰か来ましたよ。え、あ、タマトンガ。いや、タマトンガですね。タマトンガですね。バレットクラブですね。バレットクラブです。バレットクラブ、あ、そうですね。あのボーンソルジャーがバレットクラブであるというようなことはあの VTR でも示唆されてましたけれども。と、はい、ね、ことは、え、だからタマトンガが今ゆっくりとこちらに向かってきます。これ今まであの映像でしか VTR でしか存在がリングに上がりましたよ、分からなかったこのボーンソルジャーをマイクを貸せと今ここでその正体が明かされるんでしょうか。またなぜこのジュニア戦の後だ。そうなんです、それがだから消せないんですよ、なんでなんだろう。え、さあタマトンがマイクを持ちます。すげえ。まずは日本語ですね。まあすごいですよね、それは分かるんだ、はい、それはいいんだわ。よっしゃ、あーあー、来た来た、誰だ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 、誰だ、マスク、マスクはボーンソルジャーです。マスクはボーンソルジャー、オスプレイ、マスクはボーンソルジャー、オスプレイ、気がつかない、オスプレイ、ボーンソルジャー、マスクはボーンソルジャー、ボーンソルジャーのマスクです。ただ身長そんなに、ですよね。あーと後ろ振り返った途端に、いやもう場内も全くどう反応していいのか分かりません。これはどういうことなんでしょう。ジュニアの選手ですね。あ、そして何、バキバキの体ですよ。すごい、すごいビルドアップされてますね。ものすごい体してますね。オスプレイ、You having a bit of luck running through these lightweights. Stepping over Kushida, stepping over Scroll. まあ、ライトウェイトの中でクシダやマーティスカルを超えてきたと。 You see, there was an idea. マスクはボーンソルジャー。 Somebody into this club and turn that gold into diamond.Now, ladies and gentlemen, we have your diamond. 四代目? What I present to you, and you, Bone Soldier, Taiji Ishimori! Ishimori 選手だ。 Ishimori 選手。 Bone Soldier ということで、今まで新たにバレットクラブに力が加わると言っていたのは石森選手のことだったんですね。 Look at this. Look at this. 見ろこの体と。すげえ。石森大事ですね。え、 This beautiful specimen. バレット、なんでバレットなんだ、クラブってことですよね。今フリーでアメリカで活躍してる選手ですよ。そうです、はずですよね。そうです、まあ実力者ですよね。はい、強いですよ。イシモリ、あ、間違いありません。おいおいおい、ウルフパックだ、ウルフパックだ。おいおい、アメリカで活躍しているはずのイシモリ選手がなんとこのタイミングでバレットクラブ入り、さらに明らかにウィル・オスプレイのベルトを狙っているという宣戦布告もしていきました。もともとノアの選手です。ノアを退団してアメリカでフリーでやってたんですよね。じゃあそっちでアメリカでいろいろコンタクト組み合ってたって新日本のリーグでもね、タッグリーグなんかで大活躍してますよ。そうです、そうです、実力者ですよ。 ACH と組んでね、はいはいはい、素晴らしい活躍して、で、もともとね、まあ登竜門ウルティモドラゴンの弟子ですけど、新日本はとても随分戦ってましたよね。いやー、とんでもない選手入ってきましたね、これね、これただあのボーンソルジャーとして紹介されてましたんで、まさか
このシックスパックの腹筋見てくださいよ。